くれんかなったり。マンボウや、マンボウ。マンボウ。うまい。何か分からへんけど。こっちこっち。
今回頑張ってくれるアシカさん呼んでみましょう。アシカさん、出番だよ。はい、今日はちょっと恥ずかしいみたいですね。それでは気を取り直してもう一回呼んでみようと思います。おーい、アシカさん、出番だよ。はい、元気いっぱいトレーナーのお兄さんがやってきてくれました。それでは紹介しましょう。こちらはアシカの仲間でもカリフォルニアアシカという種類で名前をシルク、とっても元気な女の子です。くるっと回って、はい、もうぜひ決まりました。ありがとうございます。そんな元気いっぱいなシルクちゃん、今日は一生懸命頑張ります。皆様のご声援どうぞよろしくお願いします。たくさんの拍手ありがとうございます。ではまずはシルクに今日のやる気から聞いてみましょう。ねえねえシルク、今日のやる気はどうかな？キュッはい、バッチリ。今日も十分やる気もありがとう教えてくれました。はい、皆さん、今シルクがやっていた手を振る合図、皆さんにもっと拍手ちょうだいという合図なんです。ありがとうございます。ぜひこの合図が出たらシルクにたくさん拍手を送ってあげてください。では本当の種目に挑戦です。まず最初に挑戦していくのはプール端にありますジャンプ台からのダイビングです。シルクちゃん、こう見えてジャンプ種目が何よりも得意なんです。それでは早速披露してもらいましょう。準備ができたらいってらっしゃい。まずはゆっくりと階段を登って、そして一番上でポーズを決めて、そのままダイビング。あれシルク、何が起きてるの？一番上からダイビング。今アシカショー本番中ですよって。ここ低いね。はい、皆さん、実は大事なこと一つ言い忘れてました。シルクちゃん、ジャンプ種目は得意なんですが、何よりも高いところが苦手なんです。はい、本当はダイビングできないんです。ですが、ジャンプ種目が得意というのは本当です。ですので、次の種目で挽回させてください。続いて挑戦するのはこちら、大きな輪っかをくぐる輪くぐりジャンプです。さあ、シルクちゃん、先ほどかっこ悪いところをお見せしてしまったので、今回はなんと連続3回ジャンプに挑戦です。皆さん、カメラは空中を大きな輪に向けてお待ちくださいね。それではシルク、プールへといってらっしゃい。まずはプールの中で大きく助走を取ります。それでは行きましょう。まずは1回目のジャンプ。続けて2回目、レベルいきます。せーの、ジャンプ。3回目も勢いつけて頑張って。それ、決まりました。皆さん、シルクの枠ジャンプ、いかがだったでしょうか？シルクがジャンプ種目得意というのを分かってもらえたと思います。そんなシルクさん、続いては女の子らしく可愛いところもお見せしようと思います。こう見えてダンスが踊れる素敵なアシカくんなんです。ですが、シルクとお兄さんだけではちょっと寂しいので、会場の皆さんにも手拍子お願いしたいんですが、いいですか？ありがとうございます。今日用意した曲はとってもアップテンポな曲になっています。今のうちに両手を前に出してお待ちください。全員参加です。大人のお客さんもお願いします。1回で続けて2回、落とさないで3回、ラストの4回決まりました。難しい回転の技も一発大成功です。他にセットして、そのまま回転。できるでしょうか？そしてお兄さんは少し離れた位置から投げていきます。お兄さんが投げる距離にも皆さん注目してくださいね。今日はどこから投げてくれるでしょうか？この位置から投げていくようです。それではシルクも準備ができたようです。ではシルク、準備ができたらいくぞー。それ、まずは
さあまずは5本の枠から1つ2つ3つ4つはいですがちょっとタイミングが合わなかったのでもう一回挑戦していこうと思います。はい、この種目見てもらって分かる通り本当に2人の指がぴったり合わないと成功しないんです。さあ今度こそ集中していってらっしゃい。さあ枠からいきますよ。1つ2つ3つ4つ水しぶきにはご注意ください。よかったら濡れてはいけないもの今のうちにしまっておいてくださいね。さあ準備はよろしいでしょうか。それではしぶきさん、まずはこのオレンジ色のボールよーく狙ってコースがバッチリいってらっしゃい。せーのジャンプ決まりました。頑張ったしぶきに最後にもう一度大きな拍手をお願いいたします。いかがだったでしょうか。これをもちまして今回のアシカショーは終了です。本日はご来店くださいまして誠にありがとうございます。では皆さん、また元気にこれなしぶきに会いに来てくださいね。また会える日まで最後はしっかり手を振ります。皆さんさようなら。スラミリのあれじゃん。あの人もこれなんか浮いてるやん。イルカ？あれはイルカのボートじゃん。